今他のバイク乗ります。音全然違う。行こうかな。怖いね。おい。おい、どういうこと？パワーなくなった。みんなこのバイク全然違う。思ったよりもっと違う。私の自分のバイク 1000cc です。私ならずむの全然じゃない。ここじゃ。行きたかった。ごめんね。でもわからないね。時々歩行者全然わからない。行く行かない。どうする？じゃあ。おいおい。ニュートラルになっちゃった。じゃあ私ならず者のドライバーじゃないから、なんか私の 1000cc のバイクフルパ私の 1000cc のバイクフルパワー使わないよ。なんかゆっくり行きます。でも今ゆっくり走っているけど、このバイク全然違うね。動かないみたい。なんでかな？ 600cc よ。見ました？このバイク遅いけど、ロシアのバイクより速いな。私の前のバイク CB400 だった。ホンダすごい好きだった。速いと思ったね。でもちょっとちっちゃくなった。なんかサイズ。私の体181センチ、80キロぐらい。なんかもっと大きいのバイク欲しくなってきた。じゃあ GSX-S 買ったね、スズキ。前、私のバイク見て、前走っている。かっこいいよ。最初ちょっと心配しましたね。どうになるかな。でかいバイクからね。でも、すごい。おい、どうした？見ました？人を歩いていた。でもバイク速かったら、私ならず者だったら危ねえ。じゃあ GSX おい、誰が決めたこの名前？スズキ GSX-S 乗りやすいだった。スズキね、楽しかった。すぐ乗れました。今乗っているバイクは一足ちょっと短い。ちょっとじゃないね、短い。私のバイク比べて。私のバイクは一足で140キロまで行きます。でもこのバイクは何キロ？ 70 ぐらい。半分ぐらいね。今山の道だから問題ではない。でも街の中、信号多いところ、すごいめんどくさくなるね。私覚えるホンダで信号から信号まで1212速ね。スズキは乗りやすいから全然チェンジしないギア速ね。2速3速でずっと走れるね。ちっちゃいバイクより 400cc バイクでなんかよく働くね。よく3ゴール。それはあまり好きじゃない。でもレースなりたかったらちっちゃいバイクの方がいいね。なんかスピードはあまり速くないけど、でももうウィーンねになる。大きいバイクだったらそれは困りますね。速すぎるになるね。このバイクの音はちょっと変ですね。なんか電気のエンジンみたいね。聞こえる？でも私の前のバイクホンダ CB400 スーパー4、音すごい素晴らしいだった。好きだった。私4気筒のバイクの音すごい好き。でも低い回転で、なんかちっちゃいバイクだったらパワー全然ない。少ないね。じゃあこれウィーンしないといけないね。でも私ボス族なりたくね。だから
Oki baiku kaimashita. Nanka, wakaranai. Otoga sugoi, hikui kaitende, pawa aru ne. Demo, furu pawa mochiron tsukawanai ne. Zen muri. Watashi no baiku, senshi no baiku. Isoku de, hyaku, doko demo narazuma no nareru ne. Nihon no naka, kosuku doru to, futsu no doru. Ja. Nihon wa nande sonna ni hayai baiku uru. Ai nane, demo watashi katta. Katte suki ni natta ne. Ima suki, daisuki watashi no baiku. Yappari Suzuki watashi wo narazuma no ni kaimashita. Ima doushita. Gasorin naku natta. Baiku kirai ni natta. Oi, kono baiku krachi mo chotto chigau. 寒いので、コートを着ます。寒い？寒いだって。私のバイク窓がないから。じゃあみんなバイク選ぶとき、これも考えて。ちょっと綺麗ね。でも私全然気づかなかったね。私暖かくない。私、わからない。ロシア人から窓がいらねえ。今このバイクちょっと乗って、なんか大丈夫になったね。パワー戻ってきた。すごい速くなれるね。今自分のバイクお楽しみにね。また乗りたい。またびっくりしますね。よかった。正直に私は自分のバイクの方が好き。でも今私のバイク乗っている人どうかな？何が好き？じゃあ聞いてみましょう。自分のバイク戻ってきた。嬉しいですよ。音すごいいいね。大好き。全部好き。私のバイク。今 600cc 持っているバイク人に聞いてみましたね。どちらが好き？ 1000cc バイクか 600cc。 自分のバイク好きって。鈴木 J6S は寒い。なんかパワーが多い。どういうこと？冗談だよ。私たち自分のバイク好き。それはよかったね。みんな嬉しい。だからバイク選んだ。おい、じゃあ何？わからねえ。